になって暴走していきそうな気がする。あっちの船外機の方のさ、和船とこに乗ってた方がいいかもしんねえな。あいつぶつけっかもしんねえ。先端この辺にぶつける気持ちでくれば大丈夫。流される。すっげえ流される。じゃあどうすればいい？はい。